は何なのこれ。なんでしょうかこれ。茶色い回路を全面的にこうなんか仏出されてて、みたいなのが待ってこれカエルのさ卵みたいな。ほんまやふんこれふんかな。お味の方は全然入ってこへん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 そういかすとタピオカみたいな。なんか甘い蜜。甘い蜜蜂蜜みたいな甘い。何やったんやろカエルのな。なんなんか分からへん。いい感じ。うん、ご賞味あれ。